はいどうもこんにちはこんばんはしぱです。今回は PS5 のペアレンタルコントロールの解除方法について解説します。フォートナイトや Apex といった PS5 のゲームをプレイしようとした時にペアレンタルコントロールによりこのゲームまたはアプリは使えません。保護者にリクエストを送って許可されるとこのゲームまたはアプリが使えるようになりますと表示されてしまってゲームがプレイできない場合があります。なので今回はこのペアレンタルコントロールの解除方法を解説していくので同じように悩んでいる人は最後まで確認していってください。ちなみに説明欄に動画の目次を記載していますしブログの方でもこの動画と同じ内容を解説しているのでうまく活用しながらチェックしてみてください。まずはペアレンタルコントロールを解除する前の注意点について解説していきますが、使用している PSN アカウントが18歳未満で、保護者のアカウントでペアレンタルコントロールの設定が行われていると、ゲームの対象年齢を超えていない場合は、今回のように制限がかかってしまってゲームがプレイできなくなっています。そのためペアレンタルコントロールの解除を行うには、保護者のアカウントを使用して解除する必要があるんですよね。なので対象年齢以上のゲームをプレイしたいというお願いを保護者の方に聞いてもらって承諾を得た後に保護者の方と一緒に解除設定を行ってください。ちなみにゲームの対象年齢について詳しく解説するとこの年齢以上であれば安心して遊べるという一つの指標となっています。この年齢以下だと購入やプレイを禁止するという意味合いではありません。ただ0Z 18歳以上のみを対象としているゲームに関してはゲームを販売する側の自主規制で18歳未満への販売を禁止しているところが多くなっています。しかし法律で規制されているわけではないので守らなくても捕まったりはしませんし、プレイすることに関しても保護者の方が問題ないと判断して許可するのであれば何の問題もありません。なので対象年齢以上のゲームをプレイしたいというお願いを保護者の方に聞いてもらうときにこのことを参考にして承諾を得るようにしてください。それではペアレンタルコントロールを解除してゲームをプレイする方法を解説していきますが、どのゲームの場合でもやり方は同じになるので参考にしてみてください。まずは制限がかかっている子どものアカウントでログインしたらプレイしたいゲームを起動してください。するとペアレンタルコントロールによりこのゲームまたはアプリは使えませんと表示されますが、リクエストを送信するを選択してください。次に使用している PSN アカウントの情報を入力してサインインを行う画面が表示されるので、手動でサインインするかプレイステーションアップでサインインしてください。今回は手動でサインインする方法で解説していきます。ちなみに今使用している PSN アカウントを作成した時が13歳未満の年齢だった場合、保護者の方がこのアカウントのメールアドレスやパスワードの設定を行ってアカウントを作成しています。なので保護者の方にコントローラーを手渡してパスワードを入力してもらうようにしてください。もしもパスワードがわからない場合は三角ボタンを押して画面の指示に従いながらパスワードの再発行を行いましょう。このようにパスワードを入力できたら OK を選択してください。実際にサインインすることができると画面内に表示されている保護者のアカウントにリクエストが送信されるので OK を選択して画面を閉じましょう。次に保護者のアカウントに切り替えたいのでホーム画面の右上にあるアカウントアイコンを選択しユーザーを切り替えを選択します。そして保護者のアカウントを選択してください。保護者のアカウントに切り替えることができたら PS ボタンを1回押してお知らせを選択すると、子どものアカウントからリクエストが届いているのでこちらを選択してください。次にこのような画面が表示されるので許可したゲームへを選択してください。次に保護者の PSN アカウントの情報を入力してサインインを行う画面が表示されるので、手動でサインインするかプレイステーションアップでサインインしてください。今回は手動でサインインする方法で解説するのでパスワードを入力できたら OK を選択しましょう。もしもパスワードがわからない場合は三角ボタンを押して画面の指示に従いながらパスワードの再発行を行ってください。実際にサインインすることができるとこのような画面が表示されるので、ゲームプレイの項目にある受信したリクエスト内に表示されているゲームを選択してください。すると本当に許可するのか確認する画面が表示されるので許可するを選択しましょう。すると許可済みの項目にプレイを許可したゲームが表示されます。次に PS ボタンを長押ししてホーム画面に戻ったら、画面右上のアカウントアイコンを選択してユーザーを切り替えを選択します。
そして制限がかけられていた子供のアカウントを選択してください。子供のアカウントに切り替えることができたら、制限を解除したゲームを起動してみてください。ゲームによってはこれでゲームをプレイできるようになりますが、他のプレイヤーにテキストメッセージを送信したり、ボイスチャットをしたりするなど、他のプレイヤーと交流できる機能があるゲームをプレイする場合は、コミュニケーション機能が現状では使えなくなっています。この機能を許可しなくてもゲーム自体はプレイすることが可能ですが、他のプレイヤーと交流したいと考えているのであれば、リクエストを送信するを選択してください。すると画面内に表示されている保護者のアカウントにリクエストが送信されるので OK を選択してください。次に PS ボタンを長押ししてホーム画面に戻ったら、ホーム画面の右上にあるアカウントアイコンを選択してユーザーを切り替えを選択します。そして保護者のアカウントを選択してください。保護者のアカウントに切り替えることができたら、 PS ボタンを1回押してお知らせを選択すると、子供のアカウントからリクエストが届いているのでこちらを選択してください。次にこのような画面が表示されるので、許可したゲームへを選択してください。次にこのような画面が表示されるので、コミュニケーションの項目にある受信したリクエスト内に表示されているゲームを選択してください。すると本当に許可するのか確認する画面が表示されるので、許可するを選択しましょう。すると許可済みの項目にプレイを許可したゲームが表示されます。次に PS ボタンを長押ししてホーム画面に戻ったら、画面右上のアカウントアイコンを選択してユーザーを切り替えを選択します。そして制限がかけられた子供のアカウントを選択してください。子供のアカウントに切り替えることができたら、制限を解除したゲームを実際に起動して何の制限もなく遊べるのか確認してみてください。はい、これで今回の動画は終わりにしたいと思いますが、このチャンネルではこういった感じで PS5 の使い方や各種設定方法、録画や配信に使用する機材の情報、これからゲーム実況を始めたい人向けの情報など、実際にゲーム実況活動や YouTube 活動をしているからこそわかる情報を発信しています。もし参考になったらチャンネル登録していただけると、今後もこういった情報を発信していくのですぐにチェックすることが可能です。ちなみにブログの方でも今回の動画の内容について解説していますし、説明欄に動画に関連する各リンクを記載しているので、気になる人はチェックしてみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。またね。